圭一役の古川祐樹です。僕が今回演じる圭一役は、僕が今まであんまり演じたことのない役柄なので、非常に撮影を楽しみにしているというのと、永田こと監督とも、今回で4回目になりますので、監督とスタッフの皆様とキャストの皆様といい作品を作れるように頑張りたいと思っております。花を演じます小島瑠璃子です。なかなか演技の現場が緊張するんですけれども、すごく素敵な方々とご一緒できるのがすごく嬉しくて、楽しく頑張ろうと思っております。そして中国語のパートがあるので、しっかりと中国語も頑張ろうと思います。よろしくお願いします。優子役を演じます板野友美です。本当に優子ちゃん役が大好きですごく楽しみなので、皆さんに優子が愛してもらえるように素敵な見せ所をたくさん作っていけたらいいなと思います。今回キカ役を演じさせていただく奈穂です。今回このドラマですごく豪華なキャストの方と共演させていただいて、もうとても光栄です。一生懸命頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。新道とこんちゃ新役を務めさせていただく影井ひなです。今回私がやるしんちゃんっていう役が個性的な子なので、どうしたら個性的に見えるかとか、面白くクスって皆さんに笑ってもらえるような演技ができたらいいなって思っております。ぜひ見てください。ドラマ48日後に結婚しますは、私演じるカノの婚約者圭一の住む家に3人の女性が現れ、ルームシェアをすることになります。果たして私たちは48日後に結婚することができるのでしょうか。見てね。